続いてはこんな企画をお届けします。すずじろくすまんきょうとっても仲良し、かわいい。ついにコーナーにしてくれちゃったよっていうね。やばいよ。2019年12月のいもう座のラジオから最近までの間に私たちはかなり親しい関係になりました、はい、なりました。今回はそんな私たちの仲良しの絆を確かめる企画をお届けします。絆絆、これ絆のポーズなの？わかんない。今回用意してもらったのは、はい、仲良しゲームてへーアナログゲームです。もともとはね3人以上で遊ぶゲームなんですけど、今回は2人用にアレンジして遊んでいきます、カードをねこちらにあるんですけど、これをめくると褒め言葉がね書かれてます。こちらを5枚めくっていきまして、この中で相手が言われたら一番嬉しい言葉はどれかを当てていきます、で2人の意見が合致すれば意思疎通が取れて仲良しということになります。全問正解目指してやっていきますが、まあ半分くらいは成功したいですね。いやもう全問正解ですよ。当たり前でしょ。さっきからこの調子なんですよね。空き時間とかね、もうね、楽しんでいきましょう、はい、じゃあやってみましょう、じゃあお題となるカード1枚ずつ紹介していきたいと思いますよ、1枚目、あ、指が綺麗。2枚目、癒される。3枚目、礼儀正しい。4枚目、芯が強い。5枚目、手が綺麗。もと、いや指と手だから。あ、違うんだ。違うんだ。この5枚からさゆみんはが嬉しい言葉を私は当てるんだね。さゆみんも嬉しいなと思うものを書いて、ね、あ、自分がこれ言われたら嬉しいなってね。そう、私も書くってことで。オッケー。見ないようにしなきゃね。そうだね。え、どれが嬉しいんだろう。でもね、私ね、多分ね、これ当たると思うな。本当？じゃあさゆみんが言われて嬉しい言葉はこちらだと思います、礼儀正しい。正解は礼儀正しい。正解。よかった、嬉しい。そう、あのね、芯が強いと迷ったんだけど、あ、確かに私もそうだわ。迷って、でも礼儀正しいかなってなんとなく思いましたね。ありがとうございます。いい、ね、礼儀正しく生きております。はい、さゆみんは礼儀正しく生きております。ちょっとあのね、ちょっとまだまだ未熟者ですけれども今後ともよろしくお願いいたします。でもいいじゃない。やったー、大正解よ。すごい、これは嬉しいですね。よし、じゃあ私が次は、はい、楽しい、これね。じゃあでは1個目、勇気がある。ほう。2枚目、空気が読める。ほう。3枚目、芸達者。はあ。そして責任感がある。はあ。そして人を見る目がある。なんかすごい、すごい、なんか全部なんかね、これちょっと待ってね、見せるね。難しいね。難しいね、これね。言われるのもある。なるほどね。言っていただけることが多いのも結構この中に入ってる。いやー、これちょっと私結構迷うな。本当、私は割と即決かも。あー、いやー今ね、あ、2つ迷ってるな。え、なんだろう。いやでも言われて嬉しいことですもんね。じゃあともりが言われて嬉しいかなということは、空気が読めろ。正解は芸達者。いや待って、補足させて。これと迷ったの。へえ。私がいけないのに。勇気があるってより、なんかその、思い切りがいいよねは言われて。あ、なるほどね。で、責任感があるも結構言っていただくことが多くて、人を見る目があるはちょっと分かんなかったんだけど、そうね。なんか空気読めるは仕事柄なんか読まないのが良いとされる場面もあるから、なんか一概に褒め言葉かなって思って。君は芸達者だよ。ありがとう。なんか総合的にその空気の読む読まないのさじ加減とかも込みで、ね、うん、芸達者ってなんか幅広くいい言葉だなって思って。確かに、なんかオールラウンダー感あって、ね、そう気温芸達者くすのきともりでいこう。ありがとう、ね、そうちょっと LINE の名前変えとくわ。芸達者芸達者から LINE 来たっていう。それはやだ。はい、いやー、なるほどね。まあ、でも惜しいね。もう一回ずつぐらいできそうですかね、じゃあ聞いてくよ。行ってみたい。足が長い。足が長い。紳士。まあね、
親切。おお。スマート。なんかすごい。足が細い。ちょっと待って待って。なんなんだそれ。かぶった。足が細い、足が長い。なんだっけ、手が綺麗、指が綺麗みたいな。紳士、スマート、親切。私はイケメンなのかな。言い方変えただけかもしれないよ。すごいね、こうてへーって感じが出てるって、ね、いいですね。なんだろうな、でも紳士ってなんだろうな。紳士ってなんかそのこうエスコートするとか。なるほどね。なんかこう褒め方とかじゃないの。ああでも確かに私そういう意味では結構スマートなのでは。でもスマート入ってるからな。あるのよ。あるのよね。どうだその言われ方も込みで似たような意味だけどこっちの言われ方の方がいいなみたいなのを書く。あーこれちょっと待ってね、私的に言われてるんです。あちょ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 、でもサイミンこれだと思うな。他何があるのこれ。勘がいい、センスがある。あーそっちとかの方が字が綺麗。あーね、ダンディダンディ。まあでも確かにこれはね、書いた、書きました。よし、じゃあお願いします。サイミンが褒められて嬉しいのはスマート。違かったんだ。違かったんだ。親切。親切。親の字が違うかな。あ、確かに。ちょっと待って。ちょっと待って待って。うん、いいよ。見なかったことにしといたら。新しくなっちゃった。ごめんなさい。どっちだよ。だから、親切と書いて、スマートと読む。じゃあ、正解かな。いや、そう、正解。なんで親切なの。スマートでしょ。スマートも嬉しい。ほう、うん、親切も嬉しいわ。なんかね、サイミン親切は言われ慣れてそうって思ったの。結構普段から、ね、紳士的というか親切だから、うん、よく言われるんだろうなと思ったの。確かだから周りにさ、女性声優いっぱいいるじゃん、サイミン。待って出たよ。だからやっぱサイミンちゃんって親切だねって言われてるかなと思って。誰だその友達。今ね、誰も思い浮かんでなかったんだけど。言われてるかなと思って。でもスマートは嬉しいかもな。確かになんか今ともりに言われてそうかもって思った。なんかそもりに言われてそう思ったの。そう。なんかさ、気遣いができるねって、なんか、うんうん、スマートにできる方がなんか押し付けがましくないというか、なんか自然にできる感じがして。いい言葉。スマート、スマートにしてください。じゃあ LINE の名前。わかった、スマートとデータ社の会話。わかりました。じゃあ逆にね、はい、ラストですかね。ラストですね。私がともりのやつをね、うん、やっていきたいと思いますよ。じゃあ1枚目。うん、教養がある。おお、いいじゃないの。2枚目はオーラがある。おお、いいじゃん。3枚目は手際がいい。はあ、いや、いいね。料理上手。これちょっともう。そして、あ、すごいよこれ、性格がいい。ああ、待って、これすごいね。この全部嬉しい。これさ、一日なんか日めくりカレンダーみたいにめくってさ、ね、過ごしてたらすごい、なんか自己肯定感上がりそう。上がりそう、うん、これ全部嬉しくない？全部嬉しいな。全部嬉しい。なんだろう、でもな。全部嬉しい。これちょっとなんか性格いいだけさ、なんかさ、うん、でかすぎてさ、規模が、ね、芸達者と同じような。そうそう、規模がね。でも私は割とこれかも。え、割とっていうことは、あー、これかな。教養がある。教養がある。素晴らしい、やりました。でもね、性格がいいはすごく惹かれたんだけど。だよね。え、なんで引いたんだと思う？性格がいい、性格がいいってあんま言わないかなって、うん、ね、そう、なんかね、本人に性格がいいねとか多分言わない。逆に怖いよ。逆にそう、なんか、え、なんかあるみたいな、なっちゃいそうだなと思って。そう、なんか性格の良さってさ、うん、人の物差しによって違いするってさ、うん、やっぱね、測れないからね。教養があるはなんかもうさ、事実じゃん。そう、教養があるんだっていう、うん、だから実際に教養あるしね。本当？あると思う。あんまないよ。あれ？あんまない。そうか。から嬉しい。なるほどね、うん、だって便利なこともね、ともりから教えてもらうってさっき話したし。何、教養じゃないの？教養じゃないか。教養ってなんかもう違う気が、うん、みたいな。まあでも嬉しいよね。うん、嬉しい。これは、うん、これは言われたいね。じゃあ最後に一言で締めようか。うん、じゃあ
仲良しを褒めて。せーちょっと無茶ぶりにも答えてくれるともりちゃんでした。何かと思いました今本当に分からなかったです。以上、スジロックスだけはとっても仲良し。